こんにちは、ねと申します。今回は楽天で酒の山市さんというところでウイスキーくじなるものが開催されていましたので購入してみました。まずはくじのお値段ですけれども、11,000円となっておりますが、1,000円のクーポンが発行されていまして、まあ適用すれば10,000円で購入することができました。2人のラインナップとしてはちょっと見ながらやらせていただくんですけれども、1トン超大当たりは厚岸の大将、そして長浜のザ・ファーストマッチ、それぞれ5本ずつ。2等大当たりは1ローズモルトのダブルディスティラリーズ、ワインウッドリザーブ、水ならウッドリザーブ、リミテッドエディションがそれぞれ10本ずつ。3等の当たりはカバランのトリプルシェリーカスクが30本、カーモア、ボトラーズですね、メンリアック2013年、シェリーバックル8人熟成のものが20本、ハードベックのアンオーが60本、ロコローモンドのインチマリン9年、ソーテルヌワイズカスクが20本。4等、まあ、一番外れになってしまうんですけれども、キルフォーマン・マキアベとイチローズ・モルト、ホワイトラベルの2本セットが120口というふうになっております。山崎や白州のヴィンテージものがラインナップとしては入っていませんので、当たった場合に大きくこうアドがあるっていうわけではないんですけれども、外れ枠としても、まあ、普通に買っても1万円ぐらいするかと思いますので、堅実なラインナップかなというふうに思います。個人的にウイスキーくじ福袋を購入する場合は、一番当たる確率の高い外れの内容で購入するかどうかを決めています。今回はキルフォーマン・マキラベとイチローズ・モルトのホワイトラベルということで、キルフォーマンは試飲で飲んだことがあるんですけれども、ボトルとしては持っていません。そして間付きということもありますので、いつかはね購入してボトルで持っておきたいなというふうに思っていたので、まあ、今回いい機会かなというふうに思っております。イチローズモルトのホワイトラベルは信濃屋さんであればいつでも購入することができますが、まあ、普通に購入するのもなんか面白くないなと思って、ちょっと購入を先延ばしにしていた一本でもありますので、欲しかった2本が外れ枠ということなので、今回はこのくじを購入してみました。まあ、堅実な内容と言いましたけれども、キルフォーマン・マキアーベが大体6000円ぐらいで、イチローズ・モルトが4000円ぐらいするかと思いますので、まあ、1万円ですし、今楽天でブラックフライデーセールで、ポイント還元率が高まっていますので、ポイント還元を含めると実質8000円ぐらいで、まあ、購入できている状態なので、かなりお得なのかなというふうに思っております。まあ、個人的に正直、一番外れ枠が欲しいんですけれども、その他の狙いとしては、あっけし。あと国内終盤品となってしまったアードベックのアンオーが個人的には欲しいかなと思ってます。長浜だったりイチローズモルトはちょっと所有していますので、できれば回避したいというような感じですね。ウイスキーくじとか福袋を買うのは久しぶりですが、それでは行ってみましょう。はい、でここから一応ノーカットでお送りさせていただきます。一応未開封ですね。開いてません。開封してます。開封してません。では一応このね紙が詰まっていって見えなくなります。では紙を取って、開けていきます。箱ですね、四角い箱です。そしてプチプチに包まれています。さあ何でしょうか。じゃん、カバラトリプルシェリーカスクでした。ちょっとですね、知識がないので調べてみました。このトリプルシェリーカスクっていうのが、オロロソ、ペドロヒミネス、モスカテルのこの3種類のシェリー樽を使っているというふうな形ですね。で、色の濃さ非常にこう濃い、まあ醤油まではいかないけど、めんつゆぐらいはあるんじゃないかなっていうような濃さになってるかなと思います。お値段はだいたい1万円から1万1000円ぐらいということなので、まあ、くじの値段が1万円でしたので、まあトントンぐらいかな。ポイントの還元率含めたら、まあ8000円ぐらいで購入できたかなっていうような感じですので、まあまあ良かったかなという印象でございます。持ってない1本が当たってくれたので、そこも良かったですね。カバラン自体はもちろん店頭では見かけたことあるんですけれども、実は飲んだことがなくてですね、これが多分初めてのカバランかと思います。まあ、シェリーも好きなので、まあ、このファーストカバランとしてはいいんじゃないかなというふうに思います。今後もこういった堅実的なくじがあればやっていこうと思いますし、
あとは早押しになっちゃいますけど、イカマンさんのくじとかに参加できればと思いますので、もし購入できたらね、またこうやって動画を投稿できればと思います。それではご視聴ありがとうございました。